よろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらの工場をちょっと、はい、見学させていただけるとまあ普段は、はい、特にテレビといった媒体は全て NG にしていますが。あ、そうですか。はい、今回特別に、ウキヘル社長が案内していただけると、はい、浮いてたもので、あ、はい、すいません、案内していただけるということで。はい、そうです。あ、そうですか。最先端の設備。そうなんですよ。まあ、普段は本当に、はい、まあ、最先端の設備という、まあ、いわゆる最先技術。あ、最浮きヘル。はい、最浮きヘルみたいなことですか。最浮きヘルメット。はい、もうやめなさい。すいません。はい、なのでテレビとかではまあ披露したくないんですけども、今回特別にということですよね。はい、まあ相当な熱意だったので。ああ、ありがとうございます。はい、まあざっとこんな感じになっておりまして、はい、わ、社長自ら浮きヘル説明するのって珍しいんじゃないですか。やめなさい。すいません。はい、まあ、ご覧のような感じになってましてですね、 63EX っていうのは、これはまあまあいわゆる、これどういう数字ですか。63EX っていうのは、なんかこの、はい、63EX、これは、あ、これですね。はい。これなんか言葉打ち替えたらなんか浮きヘルみたいになるんですか。やめなさい。ならないです。はい。はい、で、まあこれまあいわゆる、そのなんて言いますか、まあ、まあ、ここはちょっと映せない部分がありまして。あ、ごめんなさい、そこはやめておきます。まあ、じゃあここ今浮きヘル映しておきます。やめなさい。すいません。もう7年ぐらい使用しているやつなので、はい、まあ、特にこの技術を使っているのはこの我が社だけなので。はい、オンリーウキヘルみたいなことですか。やめなさい。すいません。ごめんなさい。で、これも、実はここは、編集上はモザイクで、あんまり映さない、部分的にモザイクでお願いします。結構企業秘密が多いんですか。企業秘密というか、もうこの技術を使っているのは我が社だけなので。じゃあ、はい、企業秘密もあるし、うん、企業ウキヘルもあるんですか。やめなさい。あ、すいません。はい、で、まあ、実はこれなんですよね。はい、はい、まあ、若者がとっても唯一映せる。あ、これなんか特殊な機械な、はい、そうなんです。で、これまあ、手動なんですけども、実はこれがこの機械 と、一体化する。あ、で、この技術を開発したのが若者なんですね。これ最大積載量、はい、350キロと書いてますけど、はい、最大浮きヘル量はどれぐらいなんですか。やめなさい。で、まあ、今回本当に特別に、まあ、撮影しているわけなんですけども、まあ、実はこういった、ここもすいませんがモザイク処理でお願いします。モザイク多いですね。はい、まあ、これは浮きヘルの具合を、はい、やめなさい、測る機械。いい加減にしなさい。すいません。はい、本当にいい加減にしなさい。あ、ごめんなさい、すいません、はい、気をつけます。本当にいい加減にしなさい。はい、はい、で、まあ、この数字が特にですね、はい、まあ、この機械の全て表している、数字が特に表しているのと、はい、ヘルメットが特に浮いてますね。もうやめなさい。すいません、ごめんなさい。はい、なのでですね、これを見たら、はい、もう技術が全てわかるんですよ。へえ、まあ、要はこれを見られたらこの技術は全て座れる状態になります。あ、じゃあこれは他の企業には絶対に見られてはいけない。そうです。他の企業って、はい、同じようにヘルメット浮いてるんですか。やめなさいって。あ、すいません、はい、そんなことはないですか。はい、特別浮いてるって感じ。これもすごいんですけど、はい、この要はこの曲がり具合は、はい、このここ局部的には映してもいいんですけども、この曲がり具合とこの浮き具合、はい、なのでこれがどういった動きをするのかというのは見せられません。あ、見せれない、はい、うわー、見たいな、もっともっと見たい、この浮きヘル。すいません、これベルトコンベヤーですか、これって。違う。あ、そう、ね、ベルトコンベアといえばベルトコンベアになるんですけども、これが一体何なのかっていうのは、まあ、要は動いている様子を見たら分かるんですけども、はいはいはい、はい、で、これもすごいんですけども、浮き減るよりすごいですか。もうカメラ止めてください。はい、僕言いましたよね。あ、すいません。はい、もう言いましたよね。僕言いましたよね。すいません、やめなさいって言って、僕何度もやめなさい、やめなさいって言って、喜んでいただいてるのかと勘違いして、本当にやめなさいって念をしました。ごめんなさい、言えば言うほど喜んでいただいてると思って、言えば言うほど浮いていってたんですね、ヘルメットが。やめなさい。すいません、すいませんでした。もう本当に次行ったら、こうやって中詰まってるんですか。空洞ですか。はい、こうやって中詰まってる。詰まってる場合は何が。すいません、詰まってる場合は何が。あ、ごめんなさい、すみません。工業製品がなんか隠してんのかなと思って、すみません、ごめんなさい、すみません、気をつけて。
まあ、本当にこのハンドルも実は映せないんですけども、あ、ごめんなさい、映しちゃった、はい、あの、まあ、それはモザイク処理で、あ、わかりました、よろしくお願いしたいんですけども、まあ、いって高速低速っていうこうドア反転がありましてですね、へー、はい、専門的なことはちょっとわからないですね、うん、ここの受ける社員は全員わかってる、帰れ、すいません、せっかく取材 OK したのに、眉毛から上が眉毛から下と同じ長さあるんですよね、いや、もっと多いかも、すいません、ごめんなさい、帰れ、眉毛から下よりも長い、すいません、あの、やめます、全部、ええ、テレビなしでして、ええ、すいません、冗談だったら、すいません、すいません、冗談、僕もうあの通じるタイプなんですけど、数が多すぎて通じなくなりました、やめろ、すいません、すいません、すいません、気をつけます、すいません、あの、謝罪いたしますので、すいません、心から受け入れるまで、すいません、おい、何今、心から受け入れるまで何とかかってんの心から受け入れるまで、僕の受け入れるコメント、非常停止、やめやん、やめなさい、本当に、はい、もういつまで撮ってんの、すいません、すいませんでした、え、出ていけ、この撮影が浮き減る中断っていう感じ、おい、はい、すいません、せっかく今日このスタッフのために、はい、ね、あの有名牛丼チェーン店の僕差し入れも用意してたんだよ、すいません、ありがとうございます、すいません、え、僕らのためにですか、そう、え、浮き減る牛丼ですか、おい、牛丼入ってるんですか、もしかして、すいません、止めなさい、本当に、すいませんでした、もう帰りなさい、あの、ごめんなさい、取材終わりだ、最後に個人的に本当にごめんなさい、あの、楽しみにしてたので一つだけ最後に質問させていただいていいですか、すいません、ごめんなさい、すいません、じゃあこういうところで撮った方がいいの、はい、はい、ありがとうございます、社長にとって浮き減るとは、おい、あ、すいません、すいません、やめなさいっつってんだろ、すいません、心から浮き減るまで、すみません、それ何とかかってんだ心から浮き減るまで、すみませんでした、それ普通なんて言うんだ、心から何々まで謝罪するとき、そんな言葉あんのか、心から何、心よりお詫び申し上げますとかで分かるよ、はい、心から何々までお詫び申し上げますって言葉があるのか、すみませんでした、だったら俺知らねえわ、意味わかんねえもん、心から浮き減るまで、すみません、平社員の頃は浮いてたんですか、社長になってから浮き出したんです、やめなさい、帰りなさい、権力の象徴ですか、そんなわけねえだろ、サイズがなかったんだろ、いや思ったよ、僕だって今日は自分で、いやとはいえしつくえよ、すいません、すいませんでした、なんか気になったところはとことん追求したいっていう、ごめん僕のジャーナリズムです、すいません、向いてねえよ、今はじゃあ機械のことに関してだけはそのジャーナリズム発揮しろよ、すいません、こんな目先の何でもない情報のやつに興味引くな、どこ撮ってんだよなあ、すいません、この距離で見ても浮いてます、あ、帰れ、すいません、いつ止めんだよカメラ、すいません、すいませんでした、カメラ早く止めろよ、すいません、また来させて、改め直させてください。すいません。カメラ早く止めろよ。はい、また改め。あれ？あれ？あれ？あ、いた。社長！やめろ。頭見えてましたよ。ヘルメット浮いてるから。やめなさい。なんで隠れるんですか？社長、社長、社長そこにいるでしょ。あれどこ行った？社長、社長、社長、見えてます。だいぶ最初にヘルメットが見えるんですよ。社長、なんで隠れるんですか？どこだ？
どこだ。お、浮きヘル発見。あそこにいる。はい、だいぶ最初にヘルメット見えるんですぐわかります。もう見えてます。今見えてます。見えてます見えました、はい、今めちゃめちゃ見えてます、はい、社長ちょ、何をしてるんですか。帰れ。何すかこの浮きヘルゲーム。帰れ。すいませんでした、失礼しました。すげえや。あ、すげえ。え、これ背伸びしてない。これあの高さのホワイトボードから頭出るって、これ、見えてます、見えてます、あ、見えてます、見えてます、すごい。何してんのあの社長。機械どうでもいい。浮きヘルめちゃめちゃ興味ある。また改め直させてもらおう。すいません、お邪魔しました。帰れ。浮きヘルバイバイ。ここやめなさい。すいません、失礼しました。ありがとうございます。浮きヘル会社の未来を。あ、すいません。はい。おお、すごい。歩き方社長。すごい、すごい、すごい。すいません、すいません。すごい迫力。すみません。すみません。お邪魔しました。すみません。受ける様でした。すみません。なんだよそれ。何とかかかってんだよ。すっげえ。超受けるじゃん。